アレクサ、猫。このような答えが見つかりました。こんな説明が見つかりました。猫は、競技には、食肉目ネコ科猫属に分類されるリビアヤマネコが、家畜化された家猫に対する通称である。犬と並ぶ代表的なペットとして、日本を含め世界中で広く飼われている。より交尾には、ヤマネコやネコ科動物全般を指すこともある。かわいい。